こんばんは。Wi-Fi 切ってみた。Wi-Fi 切ってみました。どうですか？なった。なんかね、今月も20ギガギリギリで、なんか22日ぐらいにやばいって思って。そう、でも今回はジャカルタにいっぱい行ってたから、その Wi-Fi、 ジャカルタの Wi-Fi を使ってたから耐えしのぎました。で、今日でもう8月は最後だから、もう使っちゃえと思って使います。そう、なんでだろう、なんか全然そこまでやってないんだけどな。インスタとかぐらいしか開いてない。なんでだろう。動画も、外では見ないようにしてます。あ、明日もあるか。でも明日は、明日もあるか。ちょ、メールでさ、今日で終わりみたいな感じでめっちゃ書いてたわ。明日もあるのか。明日でも個別握手会は朝から夜までずっとあるので、携帯は触らないからいける。あ、今日で8月終わりだと思ってました。明日もあるのね。今日はゆっくり休んでね。今日はゆっくり休みます。明日に備えて。明日はハッピーな話をいっぱいしましょうね。オレンジメイクですか？え、わかる？わかるというか いつもと同じメイク道具で、いつもと同じようにメイクしたんですけど、なんかね、ちょっとオレンジメイクっぽい。さっきストーリーにね、今日オレンジメイクっぽくなったってやろうとしてやめた やめたんだけど、そう、オレンジメイクっぽくなった。イエイ。あ、やめた。でもなんかリップをベージュにしてから、なんかすごい大人っぽいくなった気がする。お、キャン、今日誕生日、井出原浩一さん誕生日おめでとうございます。おめでとう。イエーイ、おめでとうございます。新しいギフト、本当だ。え、両方初めて見る。星みたいなやつとうさぎみたいなやつ。監督さんとザッキーさん、ありがとうございます。なんか最近さ、ギフトいっぱい変わってるよね。秋だからか。ワーなの？この餅つきしてるやつ？これタワー？これタワーなの？ すごーい すごい。もはやタワーじゃないじゃん、これはもう。すごい。なんでもありなタワーになった。今日誕生日で、おー、ザッキーさん。すごい。タワーありがとうございます。
じゃあザッキーさん、書くものがないのでザッキーさんポーズをしたいと思います。ザッキーさんポーズ、うん、ザキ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 ギザギザギザって感じなのでザキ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 撮ってくださいザキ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 ギザギザザキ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 、誕生日おめでとうございます。タワーもありがとうございます。イエーイ、ザキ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 ギザギザありがとうございます。素敵な一年を過ごしましょう。おめでとう。自分も誕生日、お、高橋さんおめでとうございます。みんなで最高な年にしようね。今日は朝日本に帰ってきて、でさっきはライブがありました。お台場のザ・お台場なんちゃらなんちゃらマイナビステージ、時差ボケない、なんか時差ボケとまではいかんけど、なんかちょっと変な気持ちにはなりました。変な気持ち、なんか、うん、日本に着いてからもプラス2時間で考えてやってた。最初メール送った時、メール送ろうとした時、行ってきていつもより白くなってない。嘘、なんかほんとプールも行ったし、すごい夏っぽいことをいっぱいしたからめっちゃ焼けたかなって思ってたんだけど、でも思ったより焼けてなかった。よかったです。映画はね、なんか帰りの飛行機は全然違くて、映画が行きともう最高って思って、アラジンとかね、でもアラジンは見たんですよ、とかいろいろあって、そう、じゃあ美女と野獣を見ました。ちょ、アラジン誰と見たんだっけ、ふーちゃん違うか、誰と見たっけ。アラジン見て、あ、間違えたアラジンは映画館で見たから、そう、でも美女と野獣見たことなくて、そう、美女と野獣見ました。めっちゃいい、めっちゃいい、うん、美女と野獣最高でした。美女と野獣の美女の方が美女すぎて、そう、見とれちゃった。すごい可愛かった。誰でもなんか有名な方だよね多分。なんか超全然英語の映画見ないけど、なんか知ってる人だった。めっちゃ感動した。本当に美女と野獣、美女だった、可愛かった、尊い。あ、ハリーポッターの、おー、でもハリーポッター1回しか見てないダンボは見てない。そう、ダンボね、ダンボあったっけ、帰りの新幹線じゃなくて飛行機、どうだった。でもダンボも見たいです。ダンボ、ドラえもんも見てない。美女と野獣見て寝ました。
ライオンキング、あ、ライオンキングなんか今実写版みたいなしてますよね。なんかライオンキングあったら見たかったねみたいな話したスタッフさんと。なんかさ、なんだっけ、パスポートになんかスタンプをしたりするじゃないですか。あれいっぱいなんか集めたいなって思いました。ライオンキングは劇団四季がおすすめ。あ、行ったよ劇団四季のライオンキング。なんか中学校の時に修学旅行で行きました。なんか私は海外に今まで全然行きたいっていう願望がなくて、なんか旅行とか海外とかそんな別に家で寝転がってたいっていう派だったんですけど、そのジャカルタ行ってからめっちゃいろんなとこ旅行したいなって思いました。お仕事で行きたい。お仕事で行きたい。すごいなんかジャカルタの方はすごいなんかね、多分日本人が好きなんでしょうね。そう、すごいなんか面白かった。すごくすごいめちゃめちゃ歓迎してくださって、なんかね、飛行機乗る時の荷物をやるとこあるじゃないですか。そこで「ジャパニーズ」って言われて、「はい」って言って、そうで「どこに行くの？」って言われて、日本に帰りますって言ったら、愛してるって言われたんですよ。愛してる、面白かった。そう、なんかすっごいフレンドリーで、コンビニとか行った時もなんか日本語が喋れる女性の方が、日本人ですかみたいな言われて、日本人ですって言って話したり、すごいなんかね、そう、フレンドリーでしたね。面白かった。あとね、ジャカルタで一番ポピュラーなポーズはこれらしい。これだから、これで集合写真とか撮りました。これとかこれとか、日本ではピースじゃないですか。なんかすごい楽しかったです。もっといろんなところ行きたい。だからすぐふーちゃんに連絡しました。いろんなとこ行こうって、暑くなくて虫がいない国に行こうって、あと飛行機であまり時間がかからない国に行こうって話しました。ふーちゃん台湾行ったってよ。そう、 LINE してたから、そう知ってるよ。台湾とタイは一緒？今日はタイに行きたいんです今。違う？うん、じゃあタイ行きたいな、ふーちゃんと。てかね、でも手配とかなんかホテルの手配とか、ご飯どこで食べるとか、飛行機とか
全然手配ができないからお仕事で行きたい。それか国内旅行したいな。今行きたい県第1位が北海道なので、違う、間違えた。京都なので京都に行きたいです。2番目が北海道、3番目は沖縄。イエイ。でもなんかジャカルタの方が STU のことすごい知ってくださっててびっくりしました。嬉しかった。くしゃみ出そう。ごめんなさい、こんなに可愛げのないくしゃみで。すごい可愛い、すごい推し補正、推し補修ですね。14日の合同握手会の連が発表されて、そう、私は坂口渚さんと長野シェリカさんと3人連です。よろしくお願いします。なんか初めて他のグループさんと一緒に一緒のレーンだから楽しみ。どちらの剣も使えるの？うん、そうだった気がします。そう、ライブも合同です。待ってるよん。何気にもうちょっとだよね、結構2週間後ぐらい。あさって兄貴、お、待ってます。明日あさっては大好きな人の個別握手会、パシフィコ横浜です。みんな楽しんでいこうな。うん、あとサステナブルの再販で完売ありがとうございます。嬉しい。嬉しい。グリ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 、とてつもなく嬉しいです。みんなのことを待ってるね。たくさん話そうね。明日と明後日も待ってるね。
今日はラピュタするけど見るの。ラピュタってどんなんだっけ。ラピュタってどんなんだっけ。ラピュタ。あ、チョウが知らないやつだ。何時からですか。あ、チョウが知らないやつだ、それ。9時頃。9時からだから11時ぐらいまである。ワルス知らないの。本当に本当に知らない。じゃあそれまでに寝る準備完璧にしてバルス見よう。11時34分まで。おお、でも結局それぐらいまでいつも起きちゃうから見る。え、怖くないよね。怖いやつじゃないよね。ある意味怖い。でもいけるよね。確かに安心安全のジブリや。今日はジブリは千と千尋の神隠しと、あとあれが好きです、ハウルの動く城、が大好き。そう、ハール好きな、レプタ好き。おお、楽しみ。今日は今のところは圧倒的第1位が千と千尋の神隠しなので、バルスが上回るかもしれない。あと何か、ポニョとかも好きだし、トトロも魔女の宅急便も見たことあるよ。あと何があるっけ、もののけ姫も見たことある。え、もものけ姫だったっけ。もののけ姫じゃない、もののけ姫か。ナウシカは多分見たことあるけど忘れちゃった。忘れちゃったよ。あ、アリエッティ好き。どんどん寝転がる体勢になっちゃった。どっかに固定したいな、携帯。でもここが一番漏れるんですよ、ライトが。そうなの。
始まる2分前ぐらいにいろんな場所でやってみて、ここが一番割れたわ。ここに置けたら最高なのに、この幅が狭いから置けない。一人部屋だよ。なんか握手会の時は一人部屋が多いかも。嬉しい嬉しい楽しい。30分になったらお礼をしていきます。明るそうな部屋だね。うん、でもこれ一番暗くしてるの。一番なんかね、選べるやつで白い色か暖かい色とか明るい暗いとか。今ね一番暗くしてる。明るくしてみる。あ、明るい。暖かくしてみます。暖か。白く戻します。うん、そして一番暗く戻します。一番白くて一番暗いライトにしてました。うん、明日行く楽しみ。あ、待ってるね。うん。握手会皆さん会いに来てほしいです。話したいです。私は皆さんととても皆さんいっぱい話しましょう。話しましょう。今タイムリーネタ、タイムリーネタはジャカルタ。夏が終わったね。今年の夏の振り返りとか、今日食べたご飯、今日何時に起きた、今日は何できた。みんなと話したら何でも楽しいです。うん、30分。何の音？なんか冷蔵庫が本気出してる音がする。あ、近くの部屋が水使ってる音かな。わかんない。ということでお礼をしていきたいと思います。20位コモダさん、19位ピンちゃんさん、18位スピタンさん、17位セイちゃんさん、16位オランゲランドさん、15位ドーガラスさん、14位ユキオさん、13位タカシさん、12位名古屋のヒーくんさん、11位宮崎マンゴーさん、10位シロノさん、9位カズッチーさん、8位監督さん、7位マーチンさん、ラッキーセブン、6位元気さん、5位電化会さん、4位ヨッシーさん、3位会いたいさん、3位2千本の丸さん、2位2位
そしてそして第1位はじゃんじゃんじゃじゃじゃんじゃんピラナナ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 ナヒュンザッキーさんイエーイザキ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 ザタワーもありがとうございます。お誕生日もおめでとうございます。イエイ感謝の極みね、皆さん今日はね、来てくださってありがとうございました。イエイ明日も朝から配信します。今日はこの後寝る準備してバルスする9時からバルスします。ハッピー、うん、じゃあ皆さん今日もお疲れ様でした。明日も頑張ろうね。じゃあ数えます。3、2、1、バイバイ、ありがとうね、チュッ、バイバイまた明日、イエイ、バイバイ。